温泉のお湯、そしてダルマーニになりまして召される。この辺までなんかお湯がやってきたりとかしてない？無理だな。他にお湯が必要なところとか別になかったよね。なんかあったっけな。他にお湯が必要なところ、なんかあったような、なかったような。とりあえずちょっと捨てとくわとりあえず捨てとくわ。でも結構早く行けたけんね、2回目は。その調子で行けばあっという間に行けるんではないかと。一旦里に行こう。ゴロンの里。このお湯を持って。でも結構なスピードで冷めるけんな。あれ違うな。間違えた。よし。よしよし。ゴロンの里自体は行けんのか。行けろよ。里の中にもどっかあったんかな、もしかして。なかったかな。でも一回一回さ、一回一回こんな行くもんかな。なんていうん、そのお湯を汲みに。いやでもまあそのうちやったらあれやけど、今のところはまだないんか。いやここは普通に行った方がいい、はい、あそこになんか氷あるね。あの氷溶かすか。とりあえず普通に行けるかな。持つ？ちゃんと持たしてね。なんか穴があるよ。何の穴これ。溶けた溶けた。何これ。これ温泉じゃない。やった、あそこに、あそこまで上がる必要がない。でさ、これはどうしたらいいんやろ。パンチではない。やったー。ってことはやっぱり里までは持たんってことなんかな、あそこからじゃ。これで普通に吸い込まれる。あ、出てきた出てきた。で、どっちだ、こっちか。いや、こっちか。あっちから来たんかな。でも方向がよくわからんわ。んで、こっちで合ってます。まあもしあれでも、あれ門番おらんくなった。どこ行った。ストーリーが進んだってことかな。なんかどっかに凍っとる何かあったりする。あ、あれ、よしよし、この氷とかそう。ちょっと上になっとるけど大丈夫。あー、やめてくれ、早くお湯が水に戻る前に。その位置で大丈夫そう。溶けてないですけど溶けてないですけど、まあ、あれか、先にちょっとあの氷の塊を探しておいてからの、ちょっと水を、水というかお湯を汲みに行かんとね。お湯を汲んだ後で氷探しよったんじゃ時間がね足りないっすね。ハートが欲しいんですけど私。ねえ、あんな雪玉さ転がりよった、里の中。絶対転がってなかったと思うんやけど。なんで急に里の中をあんな雪玉が転がるようになったの。あれ壊したらなんかあるんかな。
かあれがゴロゴロ転がるようになったけん門番がおらんくなったんか。へえ、なんか普通に敵現れたんです。ちょっと待って待って。ねえねえ、それ。ねえ、それ壊させて。ねえってば。ねえ、止まってよ。え？え？門番かい？え、違う違う、なんかめっちゃ普通やけど。すごい普通に話し出したけど。え？どうした？な、え？なんだ、どうしたんだい、君。びっくりしたんだけど。この下とか別になんもないんかな。ちょっと見て回ろうっと。近づいてくんじゃないよ。てい。ん？消えた？逃げた？なんかいなくなったな。特に何もなさげかな。なんかあるかなと思ったけど、この辺の雪玉は全部敵が入っているんだろうか。え、何？なんかあった？ねえねえ、この雪玉って他よりでかくない？パンチ。お、な、え、なんかおるんやけど。誰？なんか微妙に出とるし。うわー、カチカチね。それにしても随分としなくったごろんね。なんかわからんけど、溶かしてあげよう。どっから上がれるんだ？どっからでも上がれるか。殴ってやるから来いよ。ペイ。あ、やばい。体力やばい。ちょっと待って、ハート。よし。ね、穴どこやっけ、穴。あれか。あったあった。てか、あれはわからんわ。よっ。ちょっとさ、中にいっぱい花たちがおるけんさ。おっ。ハートは出してくれないのかい？ちょっと出してくれるんなら。くっそ、棒ばっかりだな。ねえ、ハート出して、ハート。ないじゃないか。ないじゃないか。え、復活早くね？いや、速攻で復活する。はい、温泉のお湯。そして、ダルマーニーになりまして、召される。どこやったっけ？どのあたりやった？え、速攻で雪玉に戻るやん。わかりづらいわ。あ、待って、凍った私。やめて、体力がなくなる。よし。ちょ、埋もれとるけどな、私。よし、これで。どうも。ん？わし、何してた頃？あ、もうこんな時間頃。急がにゃならん頃。全然急げてないよ。お、お前はダルマーニ。お前は死んだはずごろ。わしは幻覚を見ているごろ。これもスノーヘッドの魔力の仕業なのかごろ。ふ、舐められたもんだごろ。じゃがな、無駄なことごろ。わしはそんなことではひるまんごろ。わかったらとっとと消え失せるごろ。何？息子がわしを恋しがって泣いておるじゃと。あ、これ長老？長老の、この長老の息子にしてはすごい幼いね。どうしてそのことを？息子がわしを。くぅ、許せ我が子よ。父にはやらなければならないことがあるごろ。どうした？ダルマーニよ、お前が亡霊でも幻覚でも、もうどうでもいいごろ。泣いている息子を哀れと思うなら、今からわしが太鼓で奏でる曲で、息子を安らかに眠らせてほしいごろ。なんか、息子殺すみたいやけど。安らかに眠らせる。お前が小さかった頃によく聞かせた、あのメロディーだごろ。大丈夫？よぼよぼやけど。思い出しちゃろ？この曲を。
あれ？何も聞こえんけど。もう一度行くぞ。おい。思い出せよ。あ、そうそう、こうじゃった。どうよ。ダメじゃ。出だししか思い出せん。とりあえず出だしだけでも。ってことは、この繰り返しではないってことか、本当は。A、右、左、A、右、左。覚えとけよな。半分だけの子守、半分だけの子守歌。それは安らかに眠ってはくれないのでは。まあ、でも半分やけん。眠るんじゃなくておとなしくはなるかもしれん。半分だけの子守歌を覚えた。父親の思いのこもって安らぎのメロディー。忘れたわけではないごろ。寒くてうまく叩けなかっただけだごろ。とにかく、あとは頼んだごろ。え、そんなヨボヨボで行くの大丈夫？いつまでもつきまとうなごろ。無駄なことごろ。息子のことは頼んだごろ。別につきまとってるわけじゃないよ。人聞きの悪い。あ、そうよ、ちょっと。ちょい。ちょい、門番や。よし。なんか、雲まで出てきたけど。ああ、ダメだ。ひー、キモい。おい、門番。また開けてほしいごろ。お願い。じゃあ、ゴロンプレスで入り口を開けるけど、中が寒くならないようにすぐに閉めるから急いで入るごろ。よし。どの位置でも開くんすか。上からじゃないと開かないとかじゃないのね。もう扉は開いているごろ。すぐに閉まるから急ぐごろ。どこなんだろうか。あ、ここか。よし。どこやっけ。上か。この辺ハートないないな。マジで魔力の回復しかないんだけど。マジで魔力の回復しかないんですけど。ハートを出せよ、ハートを。よし、来たぜ。A 右左やったっけ。まあ、この姿の方がいいやろう。よし、どうよ。半分だけの子守歌を奏でた。びっくりした。あれ？何の効果もないのでは。上、引く、上、父ちゃん、父ちゃん、寒いよ、父ちゃん。引く、引く。あ、だるまの兄ちゃん、父ちゃんは？父ちゃんはどこころ？全然ダメじゃねえか。おい、全然ダメじゃねえかよ。お？その曲はいつも父ちゃんが寝る前に叩いてくれた曲だころ。ほら、続き歌うころ。お？ A 右左、 A 右左、右 A。 急激に泣き止んだね。 A 右左、右 A。 A 右左、 A 右左、右 A。 ゴロンのララバイ。もうこれを弾く前から泣き止んでましたけどね。めっちゃシャキシャキ歌いよるけど。え、もしかして自分で歌って寝る？そういう感じ？
ゴロンってみんな同じような感じやけど、女の子もおるんかな。あー、父ちゃんがそばにいるみたい。自分で。ぐふぅ。半分だけの子守唄が、ゴロンのララバイになった。聞いていると気持ちが落ち着き、まぶたが閉じてしまう子守唄。え、みんな。どうすんのよ。どうすんのよ。ゴロン族ってゴロンのライバーで寝ちゃうんだ。単純ね。みんな寝るんだ。すげえな。その間にちょっと破壊活動をしとくね。で、どうすんすか？もう特に何もないんすか？あ、なんか火まで勝手についとる。どういう状態？あ、外は大丈夫なんやね。よかった頃、やっと息子が泣き止んでくれた頃。これで俺たちも眠れる頃。うん。もう中の子たちはみんな寝たよ。大人も含め。マジで魔力回復しかない。よっ。さすがダルマニだ頃。昔からおめえは長老の息子をあやすのがうまかった頃。さてと、今度は部屋のかがり火をなんとかしなくちゃいけねえ頃。ああ、なるほどね。今私、棒いっぱい持っとるけんさ。めちゃくちゃいっぱい持っとるけんさ。あ、それで寒さがちょっと和らぐ感じかな。え？火ありすぎやる、ちょっと。え？いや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 。ありすぎでは。全部に灯してくのか。あれ、起きてる。意外にもすぐシャキッとしたね。ふう、助かった頃。火まで消してしまうパワーがあるなんて。さすが長老の息子だ頃。ごめんごめん、殴りかかりよった。あれ？私木いっぱい持っとったよね。え？ああ、え？デクの棒じゃいかんねやっけ。あ、ゴロンの姿やけんダメってこと？デクの棒。え、棒でいけるよね。よっ。あ。よっしゃー。行くぜ。とりあえずまずはここの2箇所ね。はい。そして、はい。んで。お。よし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 。これ順調につけてったら、消えることなく全部いけるんかな。よっ。それともなんか、木が燃え尽きるみたいなことがあるんかな。いまいちわからないんですけど。あ、なんか全部いけそうな気がする。あと、そこだな。よしよしよし。え、まだある？あ、もしかしてあれか？え、違うか？あ、消えた。あれ？全部できたんじゃない？消えてる。え、消えてるっていうか、もしかして、つけれてなかった？え、こんなにつけれてなかったっけ？え、絶対消えたよね、途中で。絶対途中で消えたやん。え、そんなのあり？え、もしかしてあれ？時間内に全部ちゃんとつけれんかったら、消えるとかある？え、そういうこと？最悪やん。よっ。なんかそういうことっぽくない？つけたと思うんですけど。やれやれだごろ。長老の息子は腹減って泣いていたごろ。しょうがないごろ。山がこんなに寒くなっちまって、オラたちの食べ物もなかなか手に入らないごろ。このままじゃみんな腹減って死んじまうごろ。でもほら、非常用の食い物隠してあるから平気だけどな。ええ。これで大丈夫？うん、やっと泣き止んでくれた頃。でも、あ、消えたよ。長老の息子が泣き出すのも無理ない頃。関係ないんかな、別に。こう寒くちゃ、オラも泣きたくなる頃。もう関係ないということなんだろうか。
関係ないのならいいんだけども、せっかくつけてもつけても消えるしな。よし、ということで、じゃああれかな、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。てかあれか、結局長老はスノーヘッドに着く前にもう凍っとったってことやね。たどり着けてなかったんか。ってことはこれからスノーヘッドに行くってこと？じゃあこれでまた私が向かえばいいんかな。あの巨大ななんかゴロンの霊みたいな、どうしたらいいんやろ。